サバのチョコレート風味の食べ方なんですけども、温めていただくとより一層そのカカオの風味が出ます。あと、お客様から教えてもらう時が多いんですけども、サバ缶サバチョコを使った無水カレーを作るですとか、今岩手県ですと、道の駅ですとか、東京ですと岩手の特産品を扱っております岩手銀河プラザというところで販売しております。